こんにちは、ゆうたです。今日は記憶的ルームにやってきました。記憶的ルームとはトレンドの最先端を行くインタビューのこだわりの絵本を受け身させてもらい、部屋についてライフスタイルを紹介するコンテンツになっております。今回はカイトさんです。よろしくお願いします。お願いします。そしたらじゃあカイトさんについて自己紹介をお願いします。はい、普段はパティシエをやっておりますカイトと言います。今はちょっととある店舗の、お菓子の事業の立ち上げのお手伝いみたいなのをしています。はい、お願いします。お願いします。というわけで今回紹介していただくこちらのご自宅が 3LDK、はい、ということで、はい、かなり広いご自宅ですか。平米数とかだいたい何畳ぐらいずつの、はい、平米が90ぐらいで、3LDK のここ多分キッチンとリビングで18畳、うんうん、あと部屋3つが7畳ずつぐらいですかね。うん、ご家族で今暮らしてらっしゃるんですよね。母と弟と、はいはいはい、というわけで、かなりアイテムいろいろこだわって、はい、選定されてると思うので、はい、そのあたりのお話詳しくお話お伺いできればなと思います。よろしくお願いします。お願いします。じゃあまずはリビングからちょっと紹介をしていただきたいなと思います。はい、はい、どうぞ。じゃあ失礼します。はい、こちらのスペースが大体何畳ぐらいのスペース？18畳ぐらいですかね。18畳。キッチンも含めて。はいはいはい。というわけでまずこのお部屋のちょっとこだわったポイントからお尋ねしていきたいんですけど、どんなところにこだわりましたか？はい、そうですね、親と弟も住んでて、なんかやりすぎちゃうとちょっと住みづらくなってくるとちょっと申し訳ないので、まあ住みやすいように、まあ、色味もキーで抑えたり。そうですね、使いやすさ重視ではあるつもりでやってます。あんま尖った感じはいけないですね。そうですね、一人暮らしじゃないんで、はいはいはい、まあ、基本はちょっと北欧っぽい感じとか、そうですね、あんまごちゃごちゃしすぎないところはやっぱしすぎないようにはしています。これ今フロアはヘリンボーンの、あ、そうです、そうです、のこう今床だと思うんですけど、そうですね、これはでも調べて多分最初の方に出てきたちょっと業者っぽいところかな、業者っぽいサイトの一般向けフロアクッションで何万円か分か買って、まあ2ロール分ぐらい引いて隙間埋めて、うん、引っ越してきてすぐやりましたね。床はもともとじゃあ全然全く違う？そうそう、真っ白フローリングなんでやりづらいなって思って最初に最初はもっと普通のフローリングの形で木のやつにしようと思ったんですけど、攻めてみようかなと思ってじゃあちょっとここワンポイントで少し攻めた感じです。そうですね、はいはいはい。じゃあちょっと細かいお話聞いていこうかなと思うんですけど、はい、まずじゃあこちらの、ソファー周りのちょっとお話を聞いていきたいなと思います。はい、まずこちらのソファー、ソファーは、はい、自由が丘とかにあるモモナチュラルっていうところのソファーで、あんまりふわふわしたクッション好きじゃなくて、結構しっかりめのでフラットめなソファーで探してて、一番理想はあのデイベッドみたいなやつが良かったんですけど、まあサイズ的にも予算的にもオーバーするんでデイベッドとんでもないですね。間違いなくオーバーするんで座面広め、背もたれ低めで高さも低いので探して買ったみたいな感じですね。これだったらもう 3,4 人掛けとか結構、そうですね、これ3人かな。そうですよね、 2.5 もあってそれと悩んだんですけど、もう3人にして、あんまその弟と距離近いのもちょっと変な感じになって確かに背中いいんですけど、はい、まあちょっとゆとり持って3人かな。3人座ることはないんですけど、はい、まあ、3人掛けやったと思います、これは。あとは、まあ、このソファーの横にねサイドテーブルもこちらありますが、はい、ファンアゲインっていうリサイクルショップ、リサイクルショップ、一応リサイクルショップってなんか知ってますか？お店はなんか言ってますよね。でもその多分想像してるリサイクルショップ全然違いますけど、おしゃれなオーナーさんがいいものを集めてくれてるところで、うん、インスタグラムチェックしてたら結構いいのがバンバン流れてくるんで、8000円ぐらいかな。でインスタで出てもうすぐ買いに行って、めちゃくちゃいい買い物ですね。そうですね、じゃあこちら向かい側は、まあ、テレビがね、はい、こちらあると思うんですけど、このテレビボード、これはどちらで購入されたアイテムですか？テレビボードもソファーと一緒のモモナチュラルで買うつもりなかったんですけど、探してたんで
いいのがあったから一緒に買って、うん、足とかも選べて、もともとは多分この同じような木だったんですけど、あ、そうなんですね、このアイアンっぽい、確かに変えれたんで、ちょっと黒とかも足していかないとって思ってたんで、うん、まあ、それに変えて高さも低い方にして、これはこの何ていうんですか、蛇腹、はいはい、タイプでこれに変えて買いましたね、うんうんうん、結構こうカスタムがいろいろできるような、そうですね、形だったんですよ、ね、ソファーも針地が選べたんで、あ、そうなんですね、100種類とかあったんですけど、そんなあるんですか、もう感覚ですよ、感覚ですよ、青っぽいのにしようと思ってたんで、いよいよそこまであると、そうですね、そうですね、こっちはまあ足とぐらいかな、はい、うんうん、分かりました、はい、ありがとうございます、はい、続いてこちらのスペースは何でもある棚、そうですね、ディスプレイ兼って感じですかね、収納込みで、はいはいはい、というわけで、じゃあまずこちらの、ちょっと棚からお尋ねしたいんですけど、はい、これはどちらで購入されたアイテムですか。これは無印良品に置いてあったあのイデーの、まあ、イデーの棚ですね、細い幅を埋めたくてちょうどいいの探したんで、で、まあ、親が見つけてきて買ってきてって、はいはいはい、買いましたね。サイズもじゃあぴったしでしたね。そうですね。で、じゃあここにはまあいろんなアイテムがあると思うんですけど、はい、上はまず時計がありますが、あれは、ニューゲートっていうイギリスかな、うん、の時計みたいで、あの新宿の混乱ショップで買いました。そんな高くなかったんです。1万、2万、2万はいってないかな、うんうん、くらいで、これウッディこれはなんか横浜のコレクターズモール、はい、かなみたいな、なんかアメリカ雑貨みたいなのいっぱい売ってるとこで、どこのあれなんかちょっとわかんないですけど、でも多分ちゃんとしたやつ、本物っぽくて可愛いですよね。ふにゃふにゃしてんの。こことかはすごいウッディがめちゃくちゃたくさんいますが、ね、これは親の趣味で、趣味で見つけたら買うみたいな、はい、そうなんですよ、ね、だからここら辺は、これは同じとこかな、はい、こっちは、こっちは、こっちかな、そこ喋るんですよ。ここは一緒に買ったから、あ、そうなんですね。これも喋るのかな、あ、ね、動くだけ、いや、ちょっと喋ってます、あ、超小超小声で喋ってますね。でもあれですね、これ今昔の超小声で前の家から思ってたやつなので。ここはお隣とかはまたちょっと毛並みの違うアイテムがあります。この2つは川崎の岡本太郎美術館でガチャガチャですね。ガチャガチャでやったやつで、はいはいはい、これ岡本太郎といったら上も、そうですね、岡本さんですね。これも同じところでなんか原画が何冊か、原画のなんていうんですか、複製があったんで、はい、まあ、ここもスペース埋めたかったんでちょうどいいやんって感じで買いましたね、うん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 、で、奥がフランスに行ってた時のガレット・デ・ロワっていうお菓子の、年明けとかに食べるお菓子の、これをお菓子の中に入れて焼いて、お菓子の中に入れるんですか。そうなんですよ。日本じゃ絶対ダメなんですけど、はい、まあ、異物とか言われちゃうんで、はいはいはい、ここは入れてカットして配って、へー、でこれが当たった人がその日王様になれるみたいなので、はい、王冠を渡されるっていうなんかイベント。ああ、そういうのがある。王冠もあっちにあるんで、また、はいはい、そのフェーブっていう、まあ、陶器の置物です。で、2つはアレッシーのペックスタンド。うーん、クスタンドで、あー、本当だ、ここに一応塩コショウ入れるのかな、あ、ソルト&ペッパー的な、そうですね、一応このスプーンも使えるらしいんですけど、こんなあんま使えないですよね。まあ使わないですよね。そうそう、課題ですよね。ですよね、そうなっちゃいますよね。で、奥はあの何ですかね、この絞るやつ、あー、みかんとか、はいはい、で多分ここから注げるよっていう、ここも使ったことないです、うんうん、そしたらじゃあその下の段、下、はい、ここはマグカップが非常にたくさんありますね。そうですね、左側がグラスで、アイム OK の大会目のとこなくなっちゃいましたね。うん、そうですね、で買ったので、まあローハーマンにも普通に置いてるんですけど、うん、日本のガラスのグラスのメーカーとアメリカの、はい、となんかコラボしてるやつ、はい、そうですね、このデザインがコラボしてるやつ、調べたらすぐ出てきます、はいはい、分かりました。で、これが一番いいマグカップかな。これピーター・シャイヤーっていう、エコパーク・ポッテリーとか言われるんですけど、これやっぱずっと欲しくて、
デザインが特徴的ですね。そうですね。でもあんまり店舗で買えるとかもなくて、もうずっとメルカリで探して、でも柄とかも結構青色やったりピンクやったりいろいろあって、この形で好きな色に出会うまでずっとメルカリで探して、うん、で買いましたね、うんうんうん、これが多分一番高くて2万ちょっととかかな。うん、もう買わないし、これは使ってないですね。噛み締めて飲む感じになっちゃうんですね。そうですね。もうめっちゃ持ちやすいんですよ、これでも。はいはい。でも全然使えると思います。うんうんうん。まあ落としたりしたらあれなんで、ここにずっと置いてます。はいはい。わかりました。はい。ありがとうございます。大丈夫ですか。はい。そしたらじゃあ、ちょっとその下。はい。ここはなんかミニチュア系のコレクションがありますが。はい。これは、まあ、よくあるアルテックのガチャガチャのやつですね。はいはいはい。友達がくれたり、うん、自分でも何回かやったりして、うん、まあ、これだけあります、ね、こっちは違うか、これはなんか別であるなんかデザイナーズ家具のガチャで、はい、アートコンチアとリムズのやつ、うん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 、あとは一番下にあの車のこのそうですね、これプラモデル、プラモデルがありますが、そうですね、今家にある乗ってる車のジムニーとこのまんまこのジャングルグリーンの色でこれもガチャガチャなんですけど、あ、そうなんですね、まあ、この色が出るまでやろうって言って、で隣がこれは昔出て自分は覚えてない時ぐらいに親が乗ってた車で、ハイラックスサーフ、自分的にはこっちのがかっこいいんで、うん、これも買って、はい、まあ、中身パンパンに入っててまだ作ってないんですけど、うんうんうん、多分作んないです車は結構でお好きなんですか？でも免許持ってないんですよ。あ、そうなんですか。今年行こうと思ってます。今年こそ取るっていう感じで、はい、そろそろやばいと思ってるので親と弟は持ってるんですけど。あ、そうなんですね。やばいですよね。わかりました。そしたらじゃあちょっと今度向かい側に移動をして、はい、でこちらがダイニングスペースっていう感じですよね、はい、そしたらじゃあこちらのまずテーブルからちょっとお尋ねしたいんですけど、はい、これもアルテックのアルトのテーブルで、うん、これ100センチのやつかな、うーん、 3つ大きさがあって真ん中のサイズで、もう1個大きいのにするか悩んだんですけど、まあ、3人しかいないんでこれぐらいでいいかなと思って、うんうんうん、最初黒にしようと思ってたんですけど、黒はちょっと高くなる上にメンテナンスが難しいらしくて。あ、そうなんですね。そうですね、アルコール拭いたらダメとか。あ、そうなんだ。熱いのに弱いかなんかそういうのがあって、白が強くて、まあ、値段も別に高くならなかったんで、じゃあ白でいいやってなってこれにしましたね。丸テーブルで探してたんで、はい、買いました。で今まあ椅子が4脚あるという感じだと思うんですけど、はい、ちょっと椅子も順番に聞いていってもいいですか、はい、これがあのビトラから出てるリプトンチェアっていう椅子で、うん、これが最初に買った椅子かな、一人暮らしの時に買った椅子で。どうですか座り心地とかは。これはなんか向こうでは学校とかでも使われてる椅子みたいで、うん、前足のところが曲がってて前傾になるとあれなんですよね。そうです、なんか勉強しやすい姿勢らしくて前かがみになってなんか勉強とかできるみたいな、だからなんかやるぞって時は座りますまあ硬いんでちょっと、はいはい、まあ、普通にプラスチックで、まあ、長時間は座れないんですけど、うん、これは買いやすいと思います、うんうん、4万いかないぐらいかな。確かに結構お手頃ですよね。そうです、これお手頃なのが多分多いですね、うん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 、これアントチェア、アリンコチェアですね、はい、アルネヤコブセンのアリンコチェアで、日本で普通に売ってるのは4本足が多いんですけど、うんうんうん、オリジナルは3本足みたいで、そのデザイナーその本人が亡くなってから4本足が作られちゃったみたいで、あ、やっぱぐらつくんですよね3本やと。そうなんですね、結構簡単に。ああ、結構やばいっすね。いっちゃうんで。いっちゃいますね。この上に立って物を取るとかも絶対ダメですね。立とうもんならもう。もうこけますよ。こけますね。座って足ついてる前提の3本足ですね。自分は3本が良くて、やっぱかっこいいし。かっこいいですね。かわいいんで。3本は、お店に言えば海外から。そうなんだ。受注なんかわかんないんですけど、はい、半年ぐらい待てば、届けてくれます。4本やと多分2週間ぐらいで届くんですけど、まあ、待てば同じ、ね、同じ値段かな。でも、まあ、あんま変わらず3本足も手に入るんで。そうなんだ。時間だけって感じですね。そうですね、時間と、まあちょっと危ないんですけどなんか物落とした時とか気をつければ
まあ、収まりもいいしかっこいい。かっこいいですね、シルエットは。3本おすすめですね、うんうんうん、で、まあ、黒色ですね。はい、ここはテーブルと同じアルテックのチア66、うんうん、これもテーブル買った時にあのセンプレホームってとこでもまとめて買ったんですけど、うん、このアリンコチアも一緒に。そうで、こっちを黒にしたって感じですね。こっち白にしたんで、こっち黒塗装の方にしようって思って一緒に買いました、うんうんうん、5万円ちょっとぐらいかな、うんうん、やっぱり相性はいいですよね。いいですね、まあ、黒が多分少なくなってるんで、どっかで黒増やそうみたいなんで、この座面黒にしたり、これもナチュラルな色が多いんですけど黒にしたり、はい、って感じですかね、うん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 。で、奥のこっちが、これはでもリサイクルショップで一人暮らしの時に買ったやつで、まあ、詳細不明なんですけど、まあ正規品ではないですね。はいはいはい。3万ぐらいで買えちゃったんで。あ、そうなんですね。そうですね。ガチのやつは多分30万ぐらい出しましたんで。やばいですね。でも形はこのマルトスタムの S34 かなっていう形の、はい、この肘掛けがあるタイプの。うん、座り心地これが一番いいですね。座面広いし、うんうん、まあ、ちょっとこのクッションもなんてあるし、これが一番座りやすいんですけど、まあ、このダイニングテーブルに収まらないんで。あら、そうなんですね。そうですね、結構幅が広いんで。確かに、この奥に置いて、まあ、これがでも一番みんな座りたがりますね、って感じですかね。はい、分かりました。あとはこちら上についてるこの照明、これは無印の照明。無印にこんなの出てるんですね。そうなんですね。照明探してるんですけど、入った時はこっちのリビングの電気しかなかったんで、とりあえず何かつけようって思って無印で、うんうん、照明も高いんでちょっとなかなか決めれないんですけど、これは確か1万いかないぐらいなんで、8000円とかかな。でもマッチしてるんで、あんま買い替えるつもりもないんですけど、うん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 、確かに。ちょっとデメリット的にはやっぱここ、やっぱいい照明って電球出てないですよね。まあ確かに柔らかい光が出てるみたいな、ね、柔らかい感じはありますね。そうです、これ電球がもろなんでちょっと低いと眩しいですね。あ、やっぱりこれぐらいだったら、まあ、まあ慣れてきたのか分かんないですけど、うんうん、いけてます、うんうん、はい、分かりました。あとは奥の方にはサイドボードとかシェルフ、そうですね、がありますが、これは父のこれを置く用で、はい、前の実家の時はでっかい普通の棚を使ってたんですけど、うん、あんまりおしゃれじゃなかったんでちょっと端に寄せてるんですけど、はい、この幅ぐらいでいいの探してて、でこれが丸二木工のシェルフで、はい、一応下だけでも変えたり、一応組み合わせですね。オーダーという組み合わせ。ああ、じゃあコンビネーション的な感じ。そうですね。足、下、ここ選んで、はい、この扉もガラスやったり、白黒で選べて、品ある感じ出すために白にして、はい、って感じですかね、うんうんうん。これはセットで10万ちょいかな。まあ丸二木工だったらそうですね。そうなんですよね。まあ買うしかないかと思って、置くとこないと困るんで。はいはいはい。だからもっとつなげようと思えればつなげれるみたいな、なんか写真とか見ると、うんうんうん、そしたらじゃあちょっと奥の方に移動をしていただいて、はい、奥はこちら壁掛けで、そうですね、風天白かかってますが、これもこっち来てから買ったやつで、これも一緒のここのセンプレホームで買いに行って、うん、まとめて買った時にめっちゃポイントが出たんで、ね、そうだった、確かに。そうか、結構風天白って別になくてもいいような、うん、結構高いんで。高いですよね。あんま買えないんですけど、はい、ポイントが結構たまったんで、これちょっとあんま買わないやつ買おうってことで、あ、これ買いに行って、でこれが1の大きい方ですね。はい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 。最初2を買うつもりで行ったんですけど、2だと冬に買いに行って夏まで納期がかかるって言われて、あ、で1、2の赤か1の白やったらあるって言われて、はい、じゃあもう1やったらなんか来週ぐらいに届きますって言われたんで1を買ったんですけど、まあ、家来てみたら意外とサイズ感は1でも良かったかなって、うん、こう思い切って大きいの買うのをおすすめかもしれないですね、うんうん。しかもやっぱこう文房具の収納も、そうですね、買ってみたらめちゃくちゃ便利です、ね、めちゃくちゃやっぱかっこいいですね。やっぱ机とかに散らかっちゃうものが、ペン入れたり、いいですね、バッター入れたり、
メジャーとかも入ったり、音が超ぴったりでめっちゃ気持ちいいですよ。やっぱなんか様になるというか。そうなんですよ。もう適当に、ね、なんかコーヒーフィルター入ってたり。わかりました、はい。そしたらじゃあまたちょっと後ろの方に、こちらがまあ奥がキッチンなんですよね。そうですね。はいはいはい。で今キッチンのこの手前側、はい、このケーキとかがたくさんありますが、はい、これは、はい、昨日作った。ほうほうほう。まあ、試作兼普通に食べたいやつ。こっちがレモンのケーキでラップしてあるんですけど、こっちがアーモンドのケーキで。はいはい、試作とかはご自宅でされて、そうですね、試作は家でして、作ってらっしゃるみたいな。本番作るときは、まあ、ちゃんとしたキッチンで作って、っていう感じですね今は。はい。そしたらじゃあまたそのお隣ですかね。はい、こちらあ後ろか。これ。そうですね。ここにワゴンというかね。はいはい、ありますが、これジョエコロンボのモビーワゴン、はい、これはメルカリで買って4万ぐらいやったかな。ちゃんと買うともうプラス 1,2 万ぐらいすると思うんですけど、この3段のタイプの白で買いましたね、うん、これも一人暮らしの時に買って持ってきて、意外とでかいんですけど、うん、まあ使えますね。一人暮らしの時はいっぱい入ってたんですけど、引っ越してきて収納増えてちょっと今何も入ってないんですけどあ、逆に、はい、持て余しちゃってるんですね。持て余してますね、はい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 、空間を埋めるのに置いてるぐらいですなるほど、ありがとうございます、はい、で、こちらには、まあ、サイドボードが、ね、はい、ありますが、これはどちらで購入されたものですか。これは、目黒のフュージョンインテリアっていうお店があって、ジェンティークっていうメーカーのイギリスの1970年ぐらいのもので、なんかもともとおもちゃ屋さんが始めた家具メーカーみたいな感じらしくて、ちょっと可愛らしい感じで、うんうん、でもサイズがやっぱサイドボードってめっちゃ長いのばっかなんで、ここに収まるサイズで探してて23万ぐらいして結構高かったんですけど長いくてもっと安いのもあるんですけど、はいはい、このサイズ少ないらしくて、そうなんだ、これしかないと思って、その店もすごいいいところで、結構何回か行ってるところで、はい、まあ、行けばすごいいろいろ教えてくれるオーナーさんがいるんで、うん、そこで買いましたね、うん、ここはなんか普段どういったもの収納されてるんですか。これはもう下にカメラが置いてあったり、うん、上までコードとか結構生活感のあるものとか、そうですね、隠してますと、ここはティッシュとか入ってます。あ、はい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 。あとその上とかはこの大きな青色のこのポスターがありますか、はい、ちょっとこれが来るってなってここ寂しいなと思ってなんかポスター作ろうと思って、自分がやってるというか、これからやろうとしてるお菓子のブランドというかオンラインショップをやろうとしてて、マークって読むんですか。そうですね、マーク。うーん、ロゴは友達に作ってもらって、はい、それを使ってちょっとポスター作ってみたっていう感じですね。ご自身でポスターも作られたんですね、これ。そうです、結構楽しいです。こういうなんかグラフィックっぽいのを作るんですけど、結構大変じゃないですか。そうですね、でもなんかピンタレストとかでなんか上がってるやつを見たり、なんかめっちゃ早い解説動画みたいなのを止めながらやったりして、まあ真似事なんですけど、作ったりしてます。わかりました、ありがとうございます、はい、続いてこちらが和室ということで、はい、まあ、今ねカーペットだったり、はい、まあ、そういったものも引いてると思うんですけど、ちょっと紹介していただきたいと思います、はい、まずこちらにある、椅子からちょっと紹介していただきたいんですけど、はい、これはどちらで購入されたアイテムですか。これはあの D&デパートメントで買ったニーチェアです、ね、はい、ニーチェアロッキングか、うんうんうん、この揺れるタイプので最近買いました、ね、うん、どうですか座り心地とか。これめちゃくちゃいいです、多分今家にある中で一番いいです一番いいですか。ちょっとそんなつもりで買ってなかったんですけど、はいはい、いやめちゃくちゃ良くて、うん、これは一番おすすめかな。おそん、まあ、頑張れば買える5万5千円かな、うん、揺れないやつは5万円ぐらい、意外と買いやすい値段ですよね。 でもこれに5、まあ、これにって言ったんですよ何ですかね、このちょっと布やし、はい、みたいなんでちょっと5万かって感じするんですけど、これめちゃくちゃいいです。うん、結構普段ここに座ってらっしゃるときはなんか本読んだりとか、そうですね、
持ち運んだり、これ折りたためるんで、はい、確かにそっか、邪魔な時はこれ折りたたんでなんか自立するやつなんで持ち運びもしやすいし、そっか自立するのか、そうですね、すごいっすね。だからまあそこら辺に置いとけるんで、たためばこのまま置いとけるんで、そうなんだ、便利ですね、こう見ると、ね、立てかけなくていいんで、はいはいはい、確かにこれおすすめです、うんうん。であとはそのお隣にこのスツール、はい、これもあの D&デパートメントで買った、これ国用の多分普通のジムっぽいスツールかなって感じなんですけど、はい、これはもう超安かったんで5000円ぐらいで買えたんで、昨日買いました。これああそんな最近なんですね。行ってきていやこれがネットに上がっててちょっと低めでここの前に欲しかったんで、はい、これ買いに行っていい感じですね。はい、じゃああとはこちらの横にね、はい、長くこのライブラリーというか、はい、まあ、雑貨とかもいろいろありますが、そうですね、雑誌が、うんうんうん、まずこの棚自体はこれはどちらで購入されたんですか。棚は無印のパルプボードシェルフボックスかなんかの、うんうん、こっちが4個の方、あっちが3つをつなげてるだけなんです。つなげてるというか並べて置いてるだけで、うん、これ安いんで1個多分4000円とかなんで、雑誌も含めいろいろ、そうですね、あんま読み物は読まないんですけど、雑誌大好きですね。なんかこの辺で海人さんのお気に入りのなんか雑誌とかあればちょっと紹介していただきたいなと思うんですけど。そうですね、デザイン勉強するときに、まあ、これが一番いっぱい載ってて分かりやすいっていうか、やっぱ自分で調べるの難しいんで、うん、1900年ぐらいからモダンデザインぐらいまではちゃんと載ってるんで、おすすめです。これちょっと古本で買ったんで買えるのか分かんないんですけど1万2000もしますね結構そんなんでは買ってないですね。結構なんかボックスに入っているところから探したんで、はいはいはい、引っ張り出してきたみたいな感じですか。これ、まあったらおすすめです、はいはいはい。あとはカーサが古いのが結構、お表紙が可愛い、これが84年のやつだったり、結構前のやつですね。そうですね、あんまり参考になるようなのはないかもしれないですけど、うん、昔の照明やったり、まあ、その時のエアンが載ってるのがちょっと面白かったり、はいはい、表紙がまさにそういうのとか時代を感じますね。そうですよね。でもある意味なんか今っぽいというか、そうですね、今買ってるのとかも結構普通に載ってるんで、そうですよね。もう結構古本屋行ったらあればちょっとずつ買って集めてます、うん、はいはいはい。あとは、はい、まあ、上の方にこの雑貨というか、はい、まあ、いろんなもの置いてありますが、この辺とかでちょっとなんかお気に入りのものがあればちょっと紹介していただきたいなと思うんですけど、はい、これからこれはカルテルのマガジンラック、これはリサイクルショップで多分定価と2万ちょっとぐらいして結構高いんですけど、うん、多分1万いかないぐらいで、あのリサイクルギャラリーニュースで江戸川区の方の店舗で買って、はい、まあ、昔からずっとありますね。うん、これが自分で発送の時とかに使う梱包用のテープがオリジナルで作ったやつが置いてあったり、これはクリティカルラボとノベルティでちょっとコラボしたんで、うん、それ用のテープを作ったり、これは最近手に入れた持ち運び爪楊枝みたいな、これかっこいいですね。かっこいいですね、うん、普通にパッケージもかっこいい、そう使いたいんですけど、まあ、もう一個見つかれば一個開けようかなって思ってますまだ開けられてないですね。まだ開けられてないですね、はいはいはい、貴重かもしれないここの2つがスイスにあるビトラキャンパスっていうところで買った、あのラブのテープとマスキングテープと、これが安藤忠雄のノートです。すごいっすねこれ。 そこでしか見たことなかったんで、うん、なんか3つぐらい買ったんですけど、あの安藤忠雄のコンクリートのイメージを多分つけてるノートですね。ありがとうございます。はい、はい、あとちょっと気になったアイテムが、はい、こちらの緑のブックシェルフ、はい、ブックスタンドブックスタンド、はい、これもなんか見たことないアイテムなんですけど、これはなんかイデアコ、うんうん、メルカリで買いました。へえ、これ結構重たくて別に普通に雑誌載せれるんで、前の家ではテーブルに置いとく読むやつを置いたり、ちょっと一時的な本置き場と使ってましたね、うん、すごいデザインも普通にかっこいいですね。そうですね、多分色もなんか何色かあって、へえ、なんか好きなの選べるかなって思いますね。はいはいはい、わかりました、ありがとうございます、はい、はい。
ということで、カイトさんの記憶的ルーム撮影させていただきました。最後にちょっと軽くお話をお尋ねしたいなと思うんですけど、このお部屋のコンセプト、言葉で表現するとしたらどんなご自宅ですかみたいな。そうですね、はい、やっぱ一番は過ごしやすいようにインテリア考えるっていうのと、生活関係とかも意識しすぎないようにしてると思いますね、うん、無理するとちょっと大変になってくるので、はいはい、っていう感じですかね。なんか珍しいですよね、多分こう割とデザイナーズ家具を置いてる人って、ね、詰めつつ、まあそうですね、割と現実っぽく、うん、生々しい感じは結構ありますもんね、はいはいはい、なんかまあいろんなねお店よく都内でも回られたりすると思うんですけど、はい、なんかよく買いに行くお店だったり最近気になっているショップとかブランドとかなんかあったりしますか。やっぱさっきのずっと言ってる雑貨とおいさんとかはマグカップとかも結構定期的に増えてたりして、あとはそのやっぱあのキャビネット買ったフュージョンインテリアがめちゃくちゃおすすめ、好きな人はおすすめです行くとすごい喋ってくれるんで、へ、まあずっといると多分3時間ぐらい話してくれると思います。おもうすごいオーナーさんなんで。あ、そうなんですね。あとは修理とかしてくれるところなんで、あ、まあ、そこで買えば多分どんなやつでもなんか修理とかもしてくれるような店で、結構おすすめです。はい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 、ありがとうございます、はい、そしたらじゃあ最後に海人さんの方から何かお知らせだったり告知があればしていただければなと思います。はい、ちょっと自分でお菓子のブランドとして、マーク東京というのをやってるので、ちょっと始めたてというかまだ始まってないような感じなんですけど、一応インスタグラムがあるのでちょっとフォローしていただければ、はい、これからちょっと頑張って動こうかと思っているのでよろしくお願いします、はい、じゃあ今後は結構そういうポップアップ、どういう感じでなんかやられるんですか。メインはオンラインをちょっと定期的に動かせたらなっていうのと、そういうイレギュラーなお誘いも乗れるのは乗りたいなっていう感じですはいはいはい、はい、じゃあというわけでちょっと気になる方はぜひインスタグラムの方をチェックしていただければなと思います、はい、お願いします、はい、というわけで今回の記憶的ルームはこれで終わりたいと思います。ゲストはカイトさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。